すっかり忘れた台風の存在、存在に聞くものじゃないね、親の警告。雨宿りするも横殴りの雨でびしょ濡れ、今日一の強風に傘粉砕。この際濡れて帰るか、家までダッシュ、途中で彼女作ったダチに会い、傘をダッシュして帰ろう、殺すと雨下ち、俺が濡れずに帰れるし、価値ある犠牲だと諦めろ。そういやコロッケが SNS でトレンド入り、台風コロッケなんてあっ